ザ恋愛シミュレーション私におまカフェ続きをやっていきます。では前回マロミを攻略完了したので、今回はこの子キリリね、国章キリリ攻略に向けてやっていきたいと思います。まずねこの店にねもうね来て、バイト採用のところから今もうはじめまして。はじめまして。自分は国章キリリと言います。出ますよ。アルバイトを若干名募集しているということで応募しに来たのですが。応募しに来たのですが、ほのかとまるみが店を手伝ってくれることになったが、2人とも高校生なのでどうしても昼間に店を任せられる人が必要だ。そこで昼間のアルバイト募集の告知を出していたのだが、こんなにも早く反応があるとは思わなかった。まあ、キリリはあれなんだよね。定時制に通ってますんで、はい、親にしな、まあ、こんな感じですよね。定時制に通ってますなので昼間働けるということですね、はい、そして全てを一から始めるために両親が残したこの店の名前を変えようと思う。あー名前ね。じゃあ、とりあえずじゃあこの名前はまあいいとして、またイベントキリリンに関係するイベントのところまで飛ばしたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで6月30日まで来ました。じゃあここでですねびっくりマークなんで何かイベントがあったはず。すぐ忘れちゃう。6月30日は何だっけね。喫茶店を始めて約半月、まだまだうまくいかないところも多い。マロミちゃん、またチョコレートシロップこっそり食べちゃったでしょ。あ、食べちゃったやつね。マロ知らないもん。ほっぺにチョコついてるよ。うしょ、ゴシゴシ。ほら、やっぱり。あー、騙したな。それより、チョコレートシロップがなかったらモカチーノが作れないでしょ。どうするのよ。あ、あわわ、代わりにお味噌。あ、出た出た。こお味噌、お味噌の名所。じゃあ、今日のちゃんだけお味噌パフェね。お味噌の名所だよ、ここはね。ここの商店街、多分お味噌ロードだと思う。すぐお味噌の話するから。ちょっとキリリが出て、あ、キリリ出てきたのに飛ばしちゃった。国章さん、足元に黒い影が。キリリはあいつがダメと、G がダメだ、ダメと。引っかかった引っかかった。これだけか30日。これわちゃわちゃだけだっけ。あ、キリリ激おこだよ。おのかさん、おこだよ。自分がこいつを抑えてます。口の中に味噌パフェ。これをで、どうなる？どうなる？鼻血出して出すでしょ？大ズボンかこいつらで、で、このわちゃわちゃだけか、このイベントは。ここはやはり一回ちゃんと話しておいた方が良さそうだな。ただあんまり店を開ける、あ、そうかそうか、誰か一人高台に呼び出すイベントか。そうかそうか、じゃあキリリと話そう。国章ちゃん、はい、ここから何も 今聞かなかったことにしてくださいね。国章さん、ちょっといいかな。はい、マサ、何でしょうか。話があるんだけど、ここじゃちょっとあれだから外へ行こう。はい、わかりました。あ、ではすぐに着替えてきますので少々お待ちください。おお、なかなか礼儀正しいよね、キリリはね。で、これ二人おこじゃない。マロミとほのかはおこじゃない。お待たせしました。よし、それじゃあみんな少しの間店の方を頼むな。はい。おお、ほのかは返事がいい。あ、サボりっていうよ。ずるい、国章さんだけ。マロもマロも。あ、やっぱりこの時はちょっとキリリと行く時とほのかと行く時とマロミの反応違うんだ。あの、ほのかと行く時はサボり、サボり、サボりって言ってたもんね。仕事の話だぞ、なんだと思ってんだ。お前も説教されたいのか。え、お説教。あ、マロはいいです、遠慮します。あ、キリリこの時、え、やべ、え、お説教なん、マジでお説教なんってなってるよ。いってらっしゃい。あ、見送ってくれた。あ、全然おこじゃなく見送ってくれた。なんだろうって思うよね。ちょっと胸強調してないそれ。ねえねえ、寄せてあげるをやってないそれ。あ、
かしたのでしょうか。え、あーしてないよね。ただその感じ、その手のね、その組み方というか、それが寄せてあげるなんだよな。嘘だよ、マロミを黙らせるにはいい手なんだ。国生さんの働きぶりには本当に助かってる。感謝こそすれ、説教なんてしないよ。よかった。自分コーヒーにも詳しくないし、本当に役立ってるのか心配だったんです。多分一番役に立ってると思うよね、いろいろできることなんて掃除くらいしかないから。いや、それ一番大変な仕事なんだよ、実は掃除するって。それが一番重要なの、同じことを言っています。コヒ太郎と同じことを言ってしまいました。それがいいのか悪いのかは別としてな、掃除をしっかりやってもらえるほどありがたいことはないんだから。そうそう、なんかよく言うじゃん、飲食店もトイレが綺麗な飲食店はいい店だってよく言うよ。これからも店のこといろいろ頼むよ。はい。何この沈黙は。ところで少し立ち入ったことを聞くようで悪いんだけど、そう、確かにね、キリリってちょっと素性がまだ分かってないんだよね。定時制に通っているっていうことだけしか分かってないんだよね。あと2年生か、ここ2年生じゃなかったの。はい、何でしょうか。いや、その国生さんのゴキブリの怖がり方って普通じゃないから。そこ、いや女子だからみんなそうなるでしょ。マサル子だってもうなるよ。もう無理、マジ無理、ほんと無理、一言言ったらマジ無理。あ、やべえ、また寄せてあげるをやってるよ。何かトラウマでもあるのかなと思って、力になれるようだったらなりたいからさ。いや、トラウマなくたって普通さ、ジジイが出たら嫌でしょ、誰だって。わーいっていう人おるんか、逆に。もともとうち、あ、トラウマだったトラウマがあった。ねえねえ、みんなトラウマがちゃんとあったよ聞こうか。ごめんごめん、あまり裕福じゃないし、うんうんうん、そのあれも結構いたんですよ。あ、いい家ではなく、ちょっとこうボロっちい家に住んでたから結構あれがいたと。あーはーはー。それでたまにそのお味噌汁とかに。それは防ごうよ、おかんおかん、それは防げるじゃろそれはさ、そのそいつがい、その家でね、しょっちゅう出たとしてもだ、蓋を しておけば入ってくるんか。蓋してても、あいつら。でも鍋ごと全部捨てるわけにはいかないし。え、そこだけ捨てて。そこだけってどういうこと。いるところの前、うわ、無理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 。はぁ、マジ。子供の頃からそうだったから、最初はそんなに気にならなかったんだけど。気にならなかったの？何のタイミングでそうなったの？逆に何のタイミングでそこまでダメになったの？お味噌汁に入ってるやつ、そこだけどけて食べれてたんでしょ、子供の頃。猛者だよ、そんな。まあ貧乏だから捨てるのもったいないのわかるけども、マジ。ある時、友達がうちでご飯を食べることになって、運悪くあれが、だいぶ頻度高いんだな、あれが入ってんの頻度が。友達がうちに来るタイミングでも入っちゃってちゃったな。あー、それ分かった。それきっかけでいじめられるようになったんじゃないの。それを学校で言いふらされてから、あれがダメになったんです。え、言いふらされてからあれがダメになった方なの。言いふらされてからいじめが始まって、だから結局学校もやめて定時制に通うことになったんの方なんじゃないの。そっちじゃないのねそれであれがダメになったんですの方向に、なんか急カーブ切ったな。その時のすごい惨めな気持ちとか、恥ずかしさが蘇ってきて、まあそうだけど、恥ずかしさとか惨めな気持ちが蘇ってきての驚き方じゃなくて、ただ単に嫌だっていう方の驚き方なんだけどな。でも多分だけど、定時制に通ってるっていうのはその流れは絶対あるよね。いじめにあったとかだよね多分。それと決定的になったことがつい最近あって、つい最近店に働き出してからかな。じゃあ自分ここの前に牛丼屋でバイトをしてたんですけど。ほうほう、牛丼屋。うんうんうん。その
あるものを見てしまって。なんだそれは、もしかして入ってたんか鍋の中に。あいつがで出す。ああよかった、こっちか。お客さんに出してしまった自分にも腹が立ったし。なんなんだよこの、このなんで入ってたの。これさ、キリリが入れてるまでない。そんなに入ってることある鍋の中に。鍋ごと捨てようとした自分を怒鳴りつけた店長にも腹が立ったし。ああそりゃダメでしょ。え、で結局何出したん。そ、え、入ってんのにそれ出したってこと。そこだけ取って。店長、知らずにあんなものを食べさせられているお客さんもかわいそうで情けなくて。そうだよな、それは店長が悪いわ。その日のうちにバイトを辞めて、もう飲食店のバイトはやめようと思ったんですけど。でもママと飲食店です、うち。うちママと飲食店ですけど、もう。で、また出ましたよね、うちにも。ここのことを聞いて、今度は自分の手であれを一掃しようと。何？世界中のあれを一掃しようと目論んでんの？もう、あれを一掃しようとしているんであれば、もう喫茶店とかじゃなくて、どっか研究所とかの方が良くない？なんか、フマキラーとかさ、緊張るとかに就職した方が良くない？掃除をまめにやっているのも、うん、あれが出るのを防ぎたいからなんです。でも掃除をも重要だよ、もちろん掃除も重要だけど、ほら置き型タイプとかさ、スプレータイプなんかいろいろあるじゃない。そういうのとかはどうなの。そういうのほら害虫駆除の業者とかさ、もしさあれを一掃したいんだったら、やっぱね、いろいろそういう業者、フマキラーとか緊張とかそっちの方に面接に行くか、もしくはだから害虫駆除業者に勤めた方がいいって。めっちゃ一掃できるでそれ。すいません、こんな個人的な理由で仕事してて。いやもうやめよう、やめた方がいいって。飲食店絶対いるから、飲食店なんて。ありがとう、よく話してくれたね。あれがダメな理由を聞いて、なんだろうな、この会話なんだろう、こんな高台で話すことそれね。もちろん俺はあんなのがいる店で飲食店が務まるわけないと思っている。でもいたよ、いたでしょ、だってもう一回。でも絶対にいるのは事実だ。これ高台で話す話これね。だけどそれを、排除する努力は惜しまない、ましてお客さんの口に入るものに接触なんてさせない。これからも神経質なくらいに見張って、もしも接触したものがあるなら遠慮なく破棄してもらって構わない。俺は自信のあるコーヒーしかお客さんに出したくない。でもさ、これさ、今すげえ気持ち悪いこと考えちゃったけどさ、ちょっとコーヒー長い入っててもわかんないよね。わかるか、わかるけど固形だから。あー気持ち悪い、気持ち悪い、なんちゅう話してんだこいつら、やめれ。国上、ちょっと気持ち悪くて、ちょっと今ゲボ吐きそうになった今。国章さんが目を光らせてるってことは、うちのコーヒーには絶対にあれは接触しないってことになるからな。そうは言ってますみたいな。マスターって案外いい男ですね。どのタイミングでそう思ったのねえ、どの言葉を持ってそう思ったの。案外いい男なのそれが。なんだこの一番キリリがキリリとはまともなお付き合いができると思ってたけど、なんかちょっと不穏な空気が流れている。今頃気づいたか。さてそろそろ帰ろう。きっとマロミーがドジ踏んでほのかのフォローが大変な頃だ。はいはい。てかなんで定時制に通ってるかの方じゃない、普通聞くの。いいけども、どうせ最初のうちは赤字だろ。俺人気メニューが紅茶だ。コーヒー嫌なのによ。あ、ちょっと色変えた、色変えた。色はね、これがいいの。これ赤がいいの。で、7月はなんか、あるね。あるけども、じゃあ19日のあそこまで。あ、飛ばさずともうこのままもうパッパパッパやってちゃべっか。パッパパッパパッパ。いつも通りコーヒーの研究をしまないで。あ、待って、キリリのコーヒーの好みをやんなきゃダメか。ちょっと待って、キリリのコーヒーの好み。あ、間違えた。喫茶店に行くんだった。
コーヒーの好みを試し飲みをまずさせてみようか。キリリリ何がいいんだ。自分はもっと苦味を聞かせる方がいいと思います。あ、わかりました、承知いたしました。では苦味ですね。苦味が強い。じゃあジャワ、ジャワの苦味、苦味、あ、じゃあジャワ深入りです。苦味を聞かすね。苦味、苦味マックスだな、これも。あー、苦味を聞かす。まあでも香り、エルサルバドル、いや行くか。じゃあエルサルバドルの、あー、コクも、コクも、まあバランスよくこの辺りにしときますか。これいいんじゃない。これどう、どうどう、キリリ。うん、この味ですよ、やっぱり。おー、よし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 、一応推しの好みに合わせないとね。じゃあこれ変えて、で、コーヒー、コーヒー、コーヒー、はい。ほんで、コーヒー、コーヒーと。で、はい、あるね、イベントあるから、イベントあるからサクッといきます。で、キリリに関係ないやつか、これ。あ、テストの感じか。ちょっとじゃあバーッと飛ばして、キリリ関係ないかな。進学組とあの就職組の話だよね、多分ね。どうし、ほのかと、あ、キリリいた。学校で何かあったんですか。期末テストも終わって、あとは楽しい夏休みって割には空気重いんですか。あー、空気重い言われたやつか。ひょっとして部活の、あ、部活、そうだね、あの部活水泳部なんだけど辞めざるを得なくなって辞めた話だね。ここは特に選択肢はなかったような気がするな。確かなかった気がするので、パパッと飛ばして、なんか変な会話するから、この二人なんか よくわからない。あ、プール行くやつだ。そうだ、プール、プール、プール。あ、マロも行く。ここで何言ってんだお前、金槌だろう。ここは選択で、これはもうあれだよね、絶対にキリリを誘うよね。誘わなきゃ。誰か一人となると、はい、マロ、マロ、マロはもう行ったでしょ。むしろほのかさん、ちょっとなんでキリリそんなこと言うの。キリリと行きたいよ。私、じゃあほのかも言ったじゃん。だっ て、いつも一番働いてるのほのかさんじゃないですか。そうやって謙遜するところがね。今だって自分らと話してる間一人で洗い物してたし、ほのかさんが行くのが一番正しいと思うけどな。でもこれほのかを連れてった方がいい。そんなことないよ。そんなことないよって言いながらも、もう私行きたい行きたいアピールすごいけど、今回連れていかないからね。誰と行きたいの。あ、これ選択してるかな。え、あれ、少し考えさせてもらっていいかな。わあ、ビビった。いきなり研究の選択、あ、研究じゃねえや研究って読んじゃったっけ。究極の選択ね。はいはい、どう考えたってデートだもんな。3人のうちの誰かを選べば自然とそう見られるようになるし、逆に選ばれなかった子たちにはしこりを残すことになっちまう。もうほのかとさ、マロミーはもうそりゃしこりは残るよね。二人とももう大好きだもんね、幼馴染で。思えばこの3年間、あー、頑張って水泳部として頑張ってきたけど、まあね、レギュラーになれたけどもっていうことはね。誰を誘う。来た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 、うーむ。あれ、選択肢じゃない。あ、当日か、選択は。はい、選択は当日。ではここでキリリを誘いたい。もうキリリを誘うっていう選択肢がなかった気がするんだけどな。うん、忙しくなってきて、あー、失敗してます、ごめんなさいの、あ、やりとりです。これ飛ばしすぎて選んじゃいそう、ほのかを。誰かと行く。復旧、復旧、復旧言うたな。で、お、マスター、なんだい、何やってんだ、遅いぞ。いたんだよ、ずっとここに。あ、いや、実は今日これからプールに行くことになってて、その用意を。ほう、プールか。じゃあ今日はもうじき店じまいか。違うんだ、一人と行くんだ。
いえ、二人残していくので。何？女の子が三人いるのに一人しか連れて行かないのか。そうだよ。本命と行くってわけか。そうだよ。で、誰と行くんだ？ここで選ぶか。あ、それはその…あ、キリリあった、よかった。よし、キリリと行く。キリリはどういう水着で来るんか。え、なあ、私と？うん。そうです。ちょっと待ってください。そんな急に言われたって。水着用意しないのか。水着だって中学の時のスクール水着くらいしか持ってないですよ。でもそれはそれで、それはそれでまたっていうところだから大丈夫だよ。それ入るでしょ。入らないか。そのお胸が大きく成長したか入らないか。問題ない。うん、すく水で問題なし。むしろ大歓迎。うん、いい、すく水でよし。それにほのかさんに悪いですし。あー、だいぶそうだね。やっぱいろいろ考えてるな。あ、私のことは気にしなくていいのよ。お、なんだ、ほのか寛大だな、偉い。とはいえだな。あー、バカって言われた。小日太郎くんのバカって言われた。なんで私じゃなくてキリリなるよ、国章さんのぬよっていう意味の込めたバカって言われた。うわーキリリどうする。これ行かない流れになっちゃうのかな。へー、マスターはその子が好きなのか。言うな言うな言うな、それ以上かき乱すな樋口殿は。ちょっとそういうストレートなことじゃなくて、日頃の感謝の気持ちというか、もちろん国章さんさえ良ければなんだけど。え、はい。あ、行く？行ける。でも水着取ってくるってことでしょ。ここには持ってきてないってことだよね、キリリは。あ、っていうか自分なんかで良ければ。おお、来てくれるって。この子もまんざらでもないか。いいんだよいいんだよ、にぎやかしにぎやかし、黙ってろ樋口殿は、黙ってろって。それによってほのかとあのまろみがちょっとキリキリしちゃうから。うん、何笑おとねんお前。たく、それじゃあ国章さん行こうか。あ、私一度家に帰って水着取ってきますから、公園で落ち合いましょう。まあそうなるよね、水着持ってきてないもんね。うん、わかった。じゃあほのか、悪いけど後を頼むな。まろみ、ちゃんとほのかの言うことを聞けよ。もうまろみもうさ、悔しすぎて鼻血出して体育座りしてんじゃない、もう。あー、何も言わないけど、ちょっと怖い怖い怖い、なんかちょっと笑ってる感じ、なんていうの、怒るなら怒ってほしい。はい、行ってらっしゃい。あー、怖い怖い、一番怖いやつ言われた、一番怖いやつ。あー、まろみはわかりやすく怒ってるもんね。サボり。あ、出た、サボり。そうですよ、サボりです。うーむ、なんか今更ながらにドキドキしてきた。どう考えたってデートだもんな。しかも他の2人の前で指名しまったし、これじゃあこれから僕たちお付き合いします宣言したみたいなもんだよな。まあ歩き出したものはしょうがない。それにしても待ってる間のこのドキドキ感はたまらん。お待たせしました。あ、キラキラキラ。あー、いいね、張り切ってるね。すく水持ってきたん？うわ、いきなり現れたね。ひょっとして君くのいち？どう？なに？ちょっといきなり現れたね。ひょっとして君くのいち？あんまりさ、このキリリ考え直した方がいいよ。小日太郎はこういうやつだよ、 つまんねえやつだから、ちょ、考え直した方がいいかもしんない。あの、マサルコがキリリの友達だったらそう言うわ。やめといた方がいいって。背後に回って驚かそうと思いまして。あ、そうなの？あ、キリリはキリリでくのいちだったね。くのいちをやってたんだ。びっくりしましたか？びっくりしたよ。それだったんだったらびっくりしました。それは狙い通り。それは狙われ通り。うんうんうん。それでは行きましょうか。行きましょうとも。なんだ、なんか会話がさ、なんか変、なんかふわふわしてんな、この二人。完璧に彼女のペースだ。そうだね、今までは好き好きの子たちをこっちからちょっと誘ってたから、だけど今回はまだキリリは全然こっちに向いてない感じするもんね。まあプールに行くことは嬉しそうだけど、これが国章さんのテンポなんだな。わかりました、慣れます、じゃあそのテンポに。
それじゃあ、あの売店の前のベンチで待ち合わせでいいかな。はい。でもスクミツ、あー出た出た出た、その手の中学の時のスクール水着ですよ。こういうプールだとまずいのでは。まあまあいいんじゃない、別に違反っていうことはないでしょ、別にスクミツここで来たって。それでまたあの格好してるよ、あの寄せて寄せてあげるをやってるよ。これスクミツ来てもこの格好するだろう、これ寄せてやるだろう。これまずいことなんかあるもんか、スクール水着はそれだけで立派なジャンルだ言うな、そういうこと言うな、いろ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 バレるから、お前のなんかそういう好きなやつが。ジャンル、うん、ほらほらほら、つっかかってきた、アキリリが。むしろスクール水着こそ今のトレンドの最前端だとイタリアあたりのデザイナーに小1時間ぐらい説明してやりたい。あ、はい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 、バー、何バーって、これどっちがやってんの、どっちがやって、どっちのバーこれ。あ、それでは自分着替えてきます。はい、いってらっしゃい。おスクミズだぞ、今ここに期待に胸を膨らませている自分がいる。スクール水着、学校という禁欲の世界の中でブルマーと並んで限りなくエロティズディズムで、もういいよ女性の着衣。まあスクミズ好きはそれはジャンルであるけどさ、今ブルマってないんだっけ、もうまさるくブルマだったなあ。でも中学は違ったね、中学はブルマじゃなかった、普通のハーフパンツみたいなやつだったけど、小学校の時ブルマだった気がするんだよな。昨日日に徹したデザインはすなわち身体本来の美しさ、もう何読みづらいねえ、読みづらいんだけど、美しさを国名でいいのに描き出し、また隠すことでその奥への、何これ、憧れっていう字だよね、なんでね、だから言ってんじゃん前から、こういうギャルゲーでこういう難しい、なんかさ大学院まで行かなきゃ読めないような感じ出してくんのやめてくれます。奥への懐かし系は果てなき想像意欲を、喚起させる。断っておくが、誰に向かって喋ってんのこうしたのねえ、誰に向かって喋ってるそれ今。俺は別にスクール水着マニアというわけではないぞ、知ってるよ。お前ロリだろ、お前だいぶロリ寄りの、なんだ、メイド寄りのやつ好きだろ確か。そもそも俺がスクール水着に興味を持つ、いいんだよ話長えな。お待たせしました。あ、来た来た、よかった、ありがとう、早めに来てくれて。どんな具合どんな具合、あ、いいじゃんいいじゃん。中学の時のだから結構きついんですけど。でもいいじゃない、やっぱこういう感じがいいな。でもスクミズって感じじゃないよね、普通のなんか水着な感じだけど。もっとさ、スクミズって濃い紺色じゃなかった、濃い紺色にさ名札とかさもう縫い付けんだよねあれね。そういうのは名札だけは取ってきたんだ、さすがに。合格、あ、合格らしいわ、コヒタロウ的に。あ、この若い何個体に食い込む小さめのスクール水着、食い込んだ水着の裾を恥ずかしそうに直す指の動き、もういいよいいよいいよ、なんだ観音小説かこれ。水に濡れてテラテラと光る素材感最高。断っておくがいい、誰に向けてんのもうプレイヤーこっち側に向けて喋ってるよね、コヒタロウ。俺は別にスクール水着マニアだから水泳部に入ったというわけではないぞ。まあそうなんだな、スクール水着マニアでもあるんだな、じゃな、もうコヒタロウはな。やらしいな、そうだよ。ちょっと待って、お前のスクール水着おかしいぞ、背中なんだその開き方、それスクール水着じゃないだろそれ、加工してきたねえキリリ、お前家で加工してきたろそれ、背中そんなに開いてないぞ、スクミズ。うわ、ごめんなさいごめんなさい、やっぱりやらしいこと考えてたんだ。考えてましたね、だいぶ。マスターってそういう人だったんだ。そういう人です。だけどお前もまた徘徊だぞ、お前の背中あの開き具合は。5回だ。確かに国章さんのスクール水着姿って最高だなとか、目の保養とか、はぁはぁとか思ったけど、
決してやましい気持ちではやましさしかない。やましい気持ち 120%、23%、24% だよ。およが。おうおういいね、およご。え、うわ、ちょっとそんなに引っ張らないでって。あ、いいね、キリリは結構そういう感じなんだ。マスター、水泳部のレギュラーなんでしょ。なら、私に負けたら恥ずかしいよ。あ、なんかいいね、いい、楽しそうなデートじゃない。それ、あ、いいねいいね。鼻血出すなよ、溺れるなよ。ジャバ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 泳いでるな。すっげえ飛び込み、しかも速い。あ、そうなんだ、キリリはじゃあ運動神経抜群、ま、ちょっと体育会系のノリな感じはするもんね、キリリって。よっしゃ、水泳部レギュラーの泳ぎ、目に物見せてくれん、くれん、どっちそれ、目に物見せてくれん。まあいいか、じゃあ、すごい、これ迷惑じゃない、周りの人。そんなに本気で泳いだらさ、みんなさ、浮き輪とかでパカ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 浮いてる人たちにさ、水しぶきかかってさ、子供とか泣くよこれ。早い、今日の俺めちゃめちゃ早い。お前が早いんだよ。ふう、もしも大会に出てたら表彰台に上がったかもしれないな。前にもそんな速さで泳いだよね、ほのかんときか。でも国章さんもめちゃめちゃ早いよな。つうか全然追いつけねえじゃん。あー、キリリ早いんだ。え、俺の泳ぎなんてこの程度、年下の女子にも勝てねえの。キリリがすごいんだ、うっそー。はっはっはっは、うん、わあ、こ、国章さんめっちゃめちゃ早いね、めっちゃめちゃ早いね、はあはあはあ。なんかやってたのか。マスターこそ早かったですよ。でもさ、高校のさ、部活、小日太郎はさ、部活やっててさ、そこで絶対表彰台に上がれたレベルで早かったんでしょ？それよりも早いってことはさ、え？スーパー早いじゃん、それ。やべ、すげえバカなこと言っちゃった、今。バカみたいなこと言っちゃったけど、でもそういうことだね、スーパー早いってことでしょ？キリリ。自分、中学では陸上やってたんですけど、水泳も早かったんですよ。あ、そうなんだ、やっぱりね、大会系のノリだもんね。ほうほうほう。一応地区の記録も持ってます。お、すごいすごい、なるほど。でもマスター、最後には追いついたじゃないですか、さすがですよ。まあ一応最近まで現役レギュラーだった身としてはこれくらいはな。優勝ありがとう。え、マスターが優勝で私が準優勝。あー、すごい、ちゃんと立ててくれる、男を立てる力も持っているキリリ。多分このプールでのレコードも出してますよ。何このプールでのレコード、そんなねえよ。このプールでここまで高いレベルでレースした人なんてきっといないから、うん、だって迷惑だからね。だってね、迷惑だから、ここそういうプールじゃないから。なるほど、コースレコード持ちか、悪くないな。でしょ。よし、それじゃあ優勝記念にジュースを振る舞って死んぜよう。何がよろしいかな。それではグレープフルーツジュースをお願いしようかしら。おお、いいねいいね、いい感じだね。オッケー、じゃあ買ってくれよ。気持ちのいい子だな、国章さんって。うん、なんか付き合いやすいよね、一番。なんかいいね、マサル子も付き合うならこう国章さんがいいな。さっぱりしてるし、人の乗せ方もうまい。正直大会には出たかったさ。でも思いっきり泳いだことで変なモヤモヤは抜けたな。これでいい、俺の水泳部はこれでいい。はい、お待たせ。またなんか あれなんじゃないの、なんか事件起こしてんでしょどうせ。なんか国章さんどこ行った、どこ行った、寝ちゃったの、どこで。よっこいしょ。疲れたんだろうな、久々に全力で泳いで。国章さんの隣に腰を下ろす。だってあれだもんね、キリリだってちょっと働いてからプール来てるもんね。まあそりゃ一緒か、小日太郎も。そよ風と、ゆうけ何これ、ひけ、そよ風と何これ、ひけ、ゆうけ、何これ、なんて読むの、なんで今回すげえ難しい感じ出してくる。ひけでいいのこれ、ゆうけ、どっち、そよ風とひけ、ゆうけ、
ゆうにしよう。夕気が気持ちいい。これなら眠気にも誘われるな。は？こ、国章さんの体が俺の方に寄りかかってきて、なんでこれ、あの一枚ないの、その絵が。その絵なんでないの？あ、ありそう、ありそう。ああ、ああ、ごくり。うわ、柔らかい。おっとっと、触れてるね。肩のあたりが触れてるのかな？あ、なんかいい匂い。唇がすぐ横にまで迫ってきてるんですけど、迫ってきてるんですけど、これネタフリかな、キリリ、ね、ネタフリかな、これもしかして。水に濡れてうるうるし、うるうるしてて、あ、ツヤツヤか、ツヤツヤしてて、すっげえ柔らかそうだな。甘いのかな。甘くはないだろう、別に唇は。こ、国章さん、あ、これネタフリだと思う。よしよし、完璧に寝てる。多分今なら気づかれない。で、何をしようとしている？俺。もう少し横を向けば唇の先が触れるかも。お、しちゃうのかい？国章さんの呼吸が俺の唇に当たって弾ける。あ、近いよそれ。あともう少し。あ、ここでこうちょっと起きちゃって、あ、うんうんみたいになるやつじゃないこれ。あ、やっぱそうだ。すんでのところでのやつだ。ビクくん、あ、ビビくん、ビビくん、ドキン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 起きちゃってはない、起きちゃってはないのか。あ、起きちゃってはない、危ない。じゃあもう一回チャンスあるね。ビビった、根性決めろ俺。でもさ、やっぱさ、一番最初のチューはさ、やっぱちゃんと同意のもとでした方がいいんじゃないですか。そういうなんか寝てる隙にとかじゃなくてさ、だってキリリの気持ちだってまだわかんないでしょ。どうすんの、どうすんの、ピト、あ、くっつき出した、くっつき、ちょっとくっついてる、くっついた、うん、起きるか。またビビくんでた、ビビくんってなんなんだよ。あ、起きちゃった。あ、起きちゃったね。はいはい、残念、コヒタロ、残念でした。はい、残念。あ、ごめんなさい。今ちょっと眠っちゃってたみたいですね。あ、本気で寝たふりでチューさせるとかじゃ、そういう変な気持ちはなく、ただ疲れて寝ちゃってたのか。あ、あ、いや、あの、その、あ、ジュース買ってきたんだ。もう氷溶けちゃったけど。あ、ありがとうございます。薄いよ、氷溶けちゃったから超薄いよ多分味。バレた、バレた、バレてない？え、チューしたこと、しようとしたことバレてない？バレてないよね。はい、ドキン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 してるわ。ねえマスター、はい、何ですか？何もしてませんよ。はい、あ、バレてた？やっぱりネタフリだったの？なんでもない。あ、ネタフリだったかもしれないね、これはね。あ、そう。そろそろ帰りましょうか。はい。特になんか事件起こらずに終わりそうだね。あ、そうだね。よいしょっと。マスター。また呼ぶ。で、また何でもないって言うんでしょう。ん？何？国章さんが手を伸ばしてくる。あ、手つなぎましょうってこと？その手を掴んで引っ張り上げる。立ち上がった国章さんの瞳を俺は見つめ返すことができなかった。行こうか。国章さんに背中を向けて歩き出す。なんか今回なんでそんな小説チックなのなんかちょっとこのゲームの雰囲気変わった、急に。だから俺は気づかなかった、国章さんのその、死守に。それは注意してほしかったってことだよね、きっとね。唇に手を当てて俺を見つめ、ほんのりと頬を染める国章さんに。あ、バレてたね。やっぱりバレてたね。注意しようとしたことね。ね、バレてたね。あ、そんですんって戻ったね。じゃあちょっと今回は、ここまでにして、じゃあ次回多分これ次がサンバカーニバルの下りかなになるとは思うんだが、まあじゃあそこまでまたそこら辺からやっていきたいかと思います、次回はね。ということで、ご視聴ありがとうございました。次回お楽しみに。ゲームが上手になりたいな。
もっとみんなに褒めてもらいたいから、コントローラーを握る。でもいつもお母さんは似ていてばかりで、俺を